古ルイネックは、フランス、ブルターニュ地域圏、フィニステール圏のコミューン。プルイネックという名は、古いブルトン語に由来する。教区を意味する、プロへと、ハリエニシダを意味する、エセン、そして設備時のイークが連結したものである。オディエルネワンに生じた割れ目町の面積の大半が、廃車場にあり、ゴアイアン川谷が北側に接している。廃車は、 ウルターニュ南岸と大西洋岸の大部分のラインと並行している。それぞれの側で標高は100メートル以上あり、匂い灰が重要である。この海岸には2つの異なる部分がある。西側は高低差のある岩からなる崖が特徴である一方で、東側は主として差し出である。そこには岩のくぼみがあり、30キロメートルのほぼ完璧なこの一部を、 エガックスなと小石の土地はオディエルヌ湾の名で呼ばれている。最西端部分はゴアイアン川の河口である。このリアス式海岸はポンクロワの川港への航行を可能にしており、古代から航海時の安全な避難先にもなっている。二つの港はプルイネックとオディエルヌに面している。長い時間の後、オディエルヌ川の現在の漁港となっているのは、 主として、プルイネックの港である。参照元、1999年まで、イヘス、2000年以降 i NSEE。ありがとうございます。